ました。今日はですね、フライパン一つで簡単にできる顔漫画に作りたいと思います。それでは早速作っていきましょう。ご飯キッチンレッツゴー。それではね、まず顔まんがいのタレ作っていきましょう。材料はね、こちらにあります。生姜1かけ、醤油大さじ1、砂糖小さじ1、こちらレモン果汁小さじ1でね、最後豆板醤、こっち、どっちこっちか、はい、豆板醤が小さじ1/2ほど、これをね、よく混ぜ合わせていきます。より一層見にくい白いようですね。はい、続きまして鶏の方準備していきます。今回ね、材料いろいろバラバラにね分かれてるんで、都度紹介していきますね。まず鶏もも肉が1枚約 300g ぐらいです。そしてすりおろしにんにくが小さじ1で、マキシマムスパイスジャンと、これはねいつも通り塩コショウで OK です。それではこちらで鶏の下味つけていきます。まずですね、鶏肉にフォークで穴を開けていきます。味がね染み込みやすいようにブソブソといっちゃってください。はい、この鶏肉にですね、すりおろしにんにくとこちらのね、いつものマキシマムスパイスで下味つけていきます。はい、それじゃあね、ご飯の方準備していきます。こちらお米2合軽く洗ってね、水気を切ったものです。そしてお水が 360cc で、お酒が大さじ2、鶏ガラスープの素大さじ1で、ごま油が適量、こちらで作っていきます。ところで、このご飯を、お米をね、平らにしてですね、鶏肉を敷きを乗せます。よいしょ。そしてここに水、お酒を入れてですね、はい、蓋をします。はい、この状態でね、沸騰するまで強火で火にかけます。沸騰したらですね、弱火にして約13分炊いていきます。13分経ったら7分寝かしてください。完成しました。今日はね、ここら辺に映ってると思うんですけど、どうですかね、ここかもしれないし、ここかもしれないし、ここかもしれないし、うん、まあどっかに映ってあるから見てください。はい、こんな感じでね、完成しました。それでは、いただきます。簡単タイ料理カオマンガイ、まずね、チキンからいただきましょう。うん、うまい、うまい、うまい、うん、しっかり焼けててめちゃくちゃジューシーです。うん、
んと一緒に行きましょうか。おいしい。あ、辛っ。豆板醤がピリッとくるけど全然優しい味。うん、それが正解。めっちゃ美味しいわ。うん、うまい。このタレがね、意外とあの臭みがなくてね、食べやすいです。で、お米もね、芯が残らんでふんわり炊けてめっちゃ美味しいです。うん、ご飯だけで食べれそうなぐらい。はい、今回はフライパン一つで簡単にできる皮番外のご紹介でした。これならね、炊飯器に匂いがついたりするのを気にしなくて済みますし、今回はパクチー、ナンプラー使ってませんので、香草が苦手な方でも美味しく食べれると思います。ぜひお試しください。はい、本日の動画は以上となります。この料理役に立ちそう、美味しそうだったらグッドボタン、またチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ゴーさんゴームビーゴーでした。グッ。